どうも、皆さん、こんにちは。チャックバスです。本日はですね、とうとうやってまいりました。ワールド・オブ・ミナーズ航空券プレゼントキャンペーンということで、今回ですね、キャセイ・パシフィック航空のですね、往復のね、航空券がもらえるキャンペーンですね。とうとうね、詳細がわかりましたので、本日はこちらの解説やっていきたいなと思います。ということで、こちらについてはですね、以前ね、細かい話で大まかな話はね、させていただいたわけなんですけども、香港のですね、観光支援キャンペーンであるキャセイパシフィック航空のね、航空券、まあ、日本からですね、香港の往復のね、航空券がですね、プレゼントしていただけるというね、キャンペーンなんですよね。で、今回ね、詳細がわかりまして、前回ね、動画でも言ったんですけども、今回のこのキャンペーンはですね、キャセイパシフィックの航空券が往復もらえるんですよね。ですので、キャセイのね、会員登録が必要っていう風になっておりますんで、今回の動画ではこのキャンペーンの詳細と、実際にですね、私もね、キャセイパシフィックの会員登録ってしてないので、こちらの会員登録ね、一緒にね、やっていきたいななんていう風に思いますので、応募される方はですね、ぜひね、最後までご覧いただければなと思います。ということで、まずね、キャンペーンの詳細行きましょう。公式サイトね、こういった形になっておりまして、ワールドオブウィナーズ航空券プレゼントキャンペーンということで、まもなく開催、キャセイパシフィックで行く香港行き航空券プレゼントキャンペーン、航空券は香港国際空港より提供ということで、まあ、こういった形のね、キャンペーンになっておりまして、応募期間が2023年の6月の26日正午から2023年7月の2日23時59分までっていう風になります。で、搭乗期間がですね、2023年の7月の12日から2024年の4月の11日までということで、約9ヶ月間ね、こちら、利用することができるっていった形になります。で、特典がですね、抽選で12,000名に日本初香港行きの往復エコノミークラスの航空券っていう風になります。で、応募対象者はですね、18歳以上のキャセイパシフィック会員っていう風になっておりまして、結果発表は2023年7月12日に、こちら落ちても、当選してもね、メールで通知がね、いただけるっていった形になります。で、今回のこのキャンペーンは、1人1回応募が可能っていう風になっておりまして、重複して応募した場合はね、すべて無効になるっていう風になりますんで、慎重にね、応募していただければなと思います。で、このキャンペーンですね、以前もね、言ったと思うんですけども、このキャンペーンは航空券がもらえるっていうキャンペーンなんですけども、所税、あとね、燃油サーチャージ、こちらはですね、自己負担っていう風になるんですよね。ですので、当選してもですね、大体2万5千円ぐらいのね、自己負担が、まあ、必要になってくるっていう風になりますんで、まあ、完全0円でね、利用することができるキャンペーンではございませんので、まあ、この点はね、注意していただきたいなと思います。で、6月の26日の正午からね、こちら抽選が始まるわけなんですけども、まあ、公式サイトにもね、記載があるんですけども、まあ、このキャンペーンが開始当初はですね、かなりアクセス集中するっていうのがね、予想されますので、こちらね、先着ではなくて抽選という風になっておりますんで、まあ、7月の2日までですね、このキャンペーンありますので、まあ、ゆっくりね、応募していただければな、なんていう風に思いますので、まあ、この点はね、覚えておいてください。で、またね、出発地なんですけども、成田、大阪、名古屋、福岡、札幌っていう風になりますんで、こちらはですね、わざわざね、成田しか使えないみたいなね、まあ、そういったわけではなくてですね、日本全国ね、各地から利用することができるっていう風になりますんで、これはね、非常にいいですよね。で、残念ながらですね、羽田空港は対象外っていう風になっておりますんで、まあ、こちらね、当選された方は、成田、大阪、名古屋、福岡、札幌、いずれからからですね、出発していただくっていった形になります。で、今回のキャンペーンね、18歳以上のね、キャセイ会員じゃないと、利用することができないっていう風になるんですよね。ですので、残念ながらですね、ご家族で、まあ、小さいお子様がいらっしゃる場合はですね、まあ、本当にちっちゃいね、赤ちゃんとかだったらいけるのかもしれないですけども、まあ、ちょっとね、そういうのも記載がないので、まあ、なんとも言い難いんですけども、まあ、今回のキャンペーンはですね、18歳以上の方がね、対象っていう風になっておりますんで、この点はね、ご家族では利用しづらいんですけども、覚えておいていただければなと思います。で、今回のキャンペーンね、まあ、2万5千円ぐらいの自己負担がね、1人かかってくるわけなんですけども、まあ、大体この路線、
ていうと、アラスカ航空のマイルで、まあ、片道ね、12,500 マイルでエコノミークラスね、発券することができるっていう風になっておりますんで、往復でね、25,000 マイルかかる。で、諸税等々はですね、サーチャージはね、アラスカ航空の場合かかんないんですけども、まあ、それでもね、行きが39ドルから41ドル、帰りはね、47ドルぐらいね、まあ、かかるっていう風になりますんで、まあ、往復するとですね、アラスカ航空だと25,000 マイルプラス、まあ、80ドルちょっとぐらいね、かかるっていう風になりますんで、まあ、アラスカ航空のマイルね、マリオットポイントからね、6万ポイントで2万5000マイルね、交換することができるわけなんですけども、やはりね、こうやって考えるとですね、かなりお得なキャンペーンっていう風になっておりますんで、まあ、この機会にですね、香港ね、行かれたい方はぜひね、応募していただければなと思います。またね、2024年の7月の11日、9ヶ月間ね、こちらのチケットね、当選したら利用することができるっていう風になりますんで、かなりの期間ね、利用することができますよね。指定できないね、日程等々はあるみたいなんですけども、ちょっとね、ここがドローをね、指してるのがちょっと記載がないんですよね。年末年始とかもしかしたら使えないのかもしれないですけども、まあ夏休み期間とかだったらもしかしたら使えるんじゃないかななんていう風に思いますんで、まあこれがね、もし当選して利用することができればですね、まあかなりね、お得になるのではないのかななんていう風に思いますので、まあ気になる方はですね、ぜひね、応募ね、してみていただければなと思います。それでは次にですね、よくある質問ね、ちょっと見ていきたいなと思うんですけども、投資転した場合、航空券をどのように引き換えれば良いですかっていうね、質問がありまして、まあこちらについてはですね、当選すると引き換え券コードがですね、メールに来るっていう風になりますんで、まあそれに沿ってですね、航空券を押さえていただくっていった形になります。で、先ほども言った通りね、有効期限に関しては、2024年の4月の11日までの9ヶ月間、空室状況により指定できない日程がありますね。指定可能な日程は航空券引き換え時に確認できますということで、まあこちら空席状況により変動しますって書いてあるんで、まあ一応ブラックアウトみたいなのは設定されてないのかもしれないですね。これちょっと見てみないとわかんない部分はありますよね。で、旅行日程に制限はありますかということで、引き換え時に全てのフライトの日付を決定する必要があって、最短滞在日数は2日間、最長は7日間っていう風になっておりますんで、こちらはね、覚えておいていただきたいなと思います。7日間以上の滞在は利用できないっていう感じですね。で、次にですね、引き換え券コードは他人に譲渡できますかということで、こちらはできません。で、日程の変更についてなんですけども、こちらはですね、一回変更するごとに2万900円の変更手数料がかかるっていう風になりますんで、まあ、気軽にね、予約するっていうよりかは、もう、もしね、当選したらですね、確実に行ける日をね、設定していただいて、予約ね、していただければなと思います。で、一度予約してね、キャンセルすることはできるのかっていうことなんですけども、まあ、キャンセルはね、できて、またね、支払ったサーチャージとかね、諸税とかの払い戻しも、一応ね、できるっていう風になっておりますので、この点もね、覚えておいていただければなと思います。またね、アジアマイル貯めることができるのかっていう話なんですけども、こちらもね、往復で2000マイル、ステータスポイント20ポイントね、獲得することができるっていう風になっておりますんで、これはちょっとびっくりなんですけども、まあ、こういったね、形になります。それでは次にですね、会員登録ね、実際にやっていきましょう。私もね、キャセイの、アカウント持ってないんで、いい機会になりました。ということで、なんか今すぐ利用作るみたいなね。あ、こちらですね、今すぐ入会する。ここからね、行きましょう。まあ、会員登録するだけなんでね、そんなに難しくないと思うんですけども。で、こちらですね、今すぐ入会。で、入会ですね。まず携帯番号をね、入れていただきます。で、その次に今すぐ入会ですかね。そうすると認証コードがね、送られてくるみたいなんで、これをね、入れていきましょう。で、次にね、お客様の個人情報ということで、名前等々ね、入れていきます。で、そうするとパスワードを作成してくださいということで、この下にね、条件が書いてありますんで、まあ、これをね、入れるようにしましょう。では、作ります。で、終わったら入会を完了する。はい、こんにちは、平井さん。キャセイへようこそということで、会員番号がね、作られました。まあ、非常に簡単ですね。まあ、いつね、作るかはね、ご自身ね、お任せなんですけども、こちらキャンペーンが始まるとね、このサイトも多分アクセス重くなんじゃないかな、なんていうふうに思いますので、まあ、この会員登録自体はですね、ちょっとね、時間があるときに6月26日キャンペーン始まる前までにですね、やっといていただくとスムーズにね、利用できるかな、なんていうふうに思いますので、まあ結構ね、簡単ですので、ぜひね、早めに利用していただければなと思います。ということで今回ですね、ワールドオブビナーズ航空券プレゼントキャンペーンということで、とうとうね、来ましたね。
いやね、この航空券ね、まあ諸税等々はね、自己負担しなきゃいけないんですけども、まあ2万5千でね、香港往復できると考えればですね、まあいいのではないのかなと思います。またね、日本各地ね、成田空港だけではなくてですね、中部、関西、大阪、札幌、福岡ね。まあ、結構日本各地からですね、こちらね、利用することができるっていう風になっておりますんで、まあ、私ね、てっきり成田空港だけだと思っておりましたので、いろんな空港ね、指定できるっていうのはね、かなりいいですよね。ぜひ気になる方はですね、応募ね、していただければなと思います。今回のこのキャンペーンページはですね、概要欄にね、載せておきますので、ぜひね、チェックしていただければなと思います。ということで、今回の方はね、こんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方は、いいね、チャンネル登録、ぜひお願いいたします。私もツイッターもやってますんで、フォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。